んにちは、なちこです。本日は皆様に謝らなければならないことがあります。楽しみにしていただいていたこの四国女一人旅の最終回の動画、消してしまいました。申し訳ありません。 PC に移した瞬間にね、コントロール Z を押してしまいまして、何を考えていたのかということで、どこにもこれが残っていないんですよね。元動画も消してしまいまして、なので本日は残った画像だけを使って何をしたかお送りします。最終宿泊地は高松でしたので、高松のクレメントインでね、朝ごはんをいただきました。朝ごはんをいただいた後は高松駅から列車に乗りまして、琴平まで行きましたよ。琴平まで行って、こんな風にね、こんぴらさんの参道がありますので、こちらでちょっとちょろちょろっと買い物をしたり買い食いをしたりして、お昼にこんぴらうどんをいただきました。こんぴらうどんの建物はね、とっても古いんですが、このおうどん屋さん自体はその江戸時代からあったものではないんですね。ただし結構この古い建物がね、エモいので、もしお近くまで行った方はね、ぜひ立ち寄ってみるのもいいんじゃないかなと思います。うどんを食べた後はまた列車に乗りまして、善通寺に向かいました。弘法大師生誕の地ということで、階段巡りなんかもあって結構広いしね、楽しいところでした。また今度機会があったらゆっくり行ってみたいなと思います。この後は私は小島まで行きまして、瀬戸内海の観光船に乗りました。 JR バースデー切符って小島まで行けるんですよね。小島は岡山県の端っこなんで、あのジーンズで結構有名なところですけれども、今回は観光船に乗ります。昭和63年にね、瀬戸大橋が開通した時に小島駅っていうのが作られたと思うんですけれども、この小島駅から5分ほど歩いたところに観光船に乗れるところがあるんですね。でこの観光船は広島の手前までクルージングするんです。費用は1550円だったかと思います。瀬戸内海の多頭尾と、それから瀬戸大橋をこの下をくぐっていくんですよね。なかなか迫力のある45分間のクルージングです。小島観光港を出港するとすぐに瀬戸大橋が見えてきます。実は瀬戸大橋って複数の橋で構成されていて、瀬戸内海をまたいで本州と四国を結ぶ10個の橋の、ね、総称なんですって。総延長は 13.1 キロになりますね。あの社長橋と吊り橋でできているんですけれども、一部ねこう何か分厚くなっているところがあるんですよね。ここはねカーブしてて電車を通ったりするので、強度を保つためにちょっとね太くなってるんですって。あと風とかに地震に耐えるように結構ね揺れるように作ってあるそうで、風の強い日はね結構左右に何メートルも揺れるそうですよ。お天気がとっても良くてね、ビサン瀬戸のこの島々、大小の島々がね、とっても輝いて素敵なクルージングでした。不注意でね、動画を消してしまったんですが、また次の機会にこのね、素敵な様子をお伝えできたらいいなと思います。この後私は東京まで帰りました。本日もご視聴ありがとうございました。いかがだったでしょうか。この動画がいいなと思った方は、いいねとチャンネル登録をお願いします。それではまたすぐにアップしますので、次の動画でお会いしましょう。さようなら。